デーブ・ファーレルは、リンキン・パークのベーシストで、フェニックスという名前で知られている。ファーレルは、マサチューセッツ州プリマスで生まれ、5歳の時に、カリフォルニア州ミッションビエホに引っ越した。1999年には、カリフォルニア大学ロサンゼルス校を卒業した。彼は、エレクトリック・ベース、エレクトリック・ギター、チェロ、バイオリンの演奏に習熟し、 コンサートではコントラバスを弾くこともある。ファーレルはかつてテイスティースナックスというパンクバンドに所属していて、大学時代はブラッド・デルソンと同じ部屋で練習していた。しかしテイスティースナックスのツアーが忙しくなったため、後にリンキンパークとなるデルソンのバンドとは一時距離を置いた。テイスティースナックスがスナックスと名前を変えると、ファーレルはビデオ制作者のマーク・フィオレを連れて、 リンキンパークに戻り、ベーシストとなった。ファーレルは、母と兄のジョーの他に、ウィーザー、ビートルズ、デフトーンズ、ザルーズ、ボブ・マーリー、サラ・マクラ・クランらの影響を受けたと語っている。ちなみに、愛称は、フィー・フィーである。彼は2002年12月28日に、リンゼイ・ファーレルと結婚し、2007年に、父親となった。兄弟は二人いて、 兄はジョー、弟はタイラーである。ありがとうございます。